Zombie Apocalypse. ご視聴ありがとうございます。コアサバの攻略解説をしているまゆかです。今回の動画は、SVS やイベントなどで無双したい人向け、育成論のご紹介です。この動画では架空相手にも勝てる、効率よく強くなる育成方法がわかります。最前線で戦い、無双したいと思ってる方はぜひ最後までご覧ください。このチャンネルでは効率よく強くなるための攻略、解説動画を投稿しています。他の人と差をつけたいという方は見逃さないようにチャンネル登録をお願いします。それでは本編へどうぞ。今回の目次です。はじめに、育成論のテーマ、育成のポイントの順で解説していきます。この動画でご紹介する育成論は、SVS などの各イベントでの純粋な強さを軸とし、効率よく最短で強くなり、無双できるようになるための育成論になります。今回の育成論は、ある程度の課金ができることが前提になります。また、フルパックで課金できる方は自由に育成してください。今後強くなるために、少しずつでも課金していこうと考えている方や、最短で強くなり、イベントでランキング上位を取りたいという方は、ぜひ参考にしてみてください。今回ご紹介する育成論のテーマは、バフ強化特化です。とにかく強さを求める方、無双したい方はひたすらバフを盛りましょう。圧倒的な強いバフの前には、そこそこ強い人が複数人いても歯が立ちません。いかに他のプレイヤーよりも、早くバフを成長させられるかの勝負になるため、バフ強化に集中して育成していきましょう。バフ強化特化には育成のポイントがあります。バフ強化の優先度、バフ強化できるコンテンツ、各コンテンツでの強化方法、この3点です。順番に説明していきます。最初に言いますが、これを知っているかでかなり差がつきます。差がつく理由としては、兵種ごとに殺傷力、HP、攻撃力、防御力と、計12種のステータスがあり、そのうちどのステータスに関わるバフを強化するか、様々な選択肢があるためです。漠然と強化している人と、システムを理解している人とでは当然ながら、成長速度や強さに差がついていきます。ここで重要なことは、限られたリソースを勝敗に大きく関わるステータスのバフに集中させるということです。先ほど挙げた12種のステータスに関わるバフは、バランスよく強化すれば良いというわけではなく、優先度が存在します。バフ強化の優先度はご覧の通りです。盾の生存力、弓の火力、続いて槍の火力を意識した優先順になっています。この優先度を意識して育成したプレイヤーと、仮に同じ量、もしくはそれ以上のリソースを使用し、この優先度を意識していないプレイヤーとでは、圧倒的に前者の方が勝率が高くなることでしょう。それくらい重要です。さらにバフについて知りたい方は、こちらの動画で詳しく解説しています。ぜひチェックしてみてください。続いてはバフ強化できるコンテンツについてです。殺傷力、HP は宝石、英雄装備、英雄専用装備、研究、ペット、暁の島、装飾ボーナスなどで強化することができます。攻撃、防御力は領主装備、英雄進化、英雄装備、研究、ペット、暁の島、装飾ボーナスなどで強化することができます。ここでもまた、様々な選択肢があり、
どれから手をつけてよいか悩む方もいると思います。この後、バフ強化コンテンツに取り組むべき優先度をご紹介していきます。そして優先度をもとに強化方法の解説をしていくので、課金する際の参考にもしてみてください。バフ強化優先度で殺傷力、HP は攻撃力、防御力よりも優先度が高いことが分かりましたね。まずはひたすら殺傷力、HP を強化していきましょう。ここで他のプレイヤーと差をつけてください。殺傷力、HP の優先度はご覧の通りです。宝石、英雄専用装備、英雄装備、研究、ペット、暁の島の順で優先度が高いです。攻撃、防御力については、殺傷力、HP よりも少し優先度を落として強化していきましょう。また、攻撃、防御力については最低限、対戦相手と同程度まで強化しておくことをお勧めします。ライバルなどがいる方は、その人のバフを基準に、どこまで強化するべきかを決めると良いでしょう。ライバルに差をつけるのであれば、あくまでも殺傷力、HP にリソースを割く方が効率的です。攻撃力、防御力の優先度はご覧の通りです。領主装備、英雄進化、研究、ペット、英雄装備、暁の島の順で優先度が高いです。このゲームでは強化するほど必要なリソースが増えていきます。優先度にこだわりすぎると、逆に成長速度が遅くなることがある点には注意です。殺傷力、HP 強化の中でも、兵種などの優先度があったりしますが、一つのコンテンツの中で一つの兵種だけ、先にマックスまで上げるというのは結構厳しいため、所持しているリソースに応じて、各コンテンツでうまく調整しながら強化していってください。攻撃、防御力も同様です。殺傷力、HP の強化がある程度進み、強化に必要なリソースが平均的に多くなった場合は、攻撃、防御力にシフトして強化していくイメージで行うと良いと思います。次に、各バフ強化コンテンツについて、強化方法を交えながら解説していきます。まずは宝石です。宝石は編成する英雄や、英雄装備に依存せず、素のバフを強化できるという点、殺傷力、HP を同時に強化できるという点がポイントです。バフ優先度に基づいて、盾、弓、槍の順で強化していきましょう。英雄専用装備は殺傷力、HP を同時に強化できるという点、専用スキルにより、さらにバフを強化できるという点がポイントです。部隊に編成する英雄の専用装備はマックスまで強化しましょう。英雄装備は、編成によって入れ替えができるため、専用装備と異なり英雄に依存しない点。また、英雄装備は部位ごとに上がるバフが異なるため、個性が出せる点がポイントです。頭、足は殺傷力、腕、腰は HP が上がります。まずは、盾、槍、弓の3人分の装備を、精錬レベル10、装備レベル100が第一目標です。第一目標までは宝石と同じ優先度で良いと思います。バフ優先度に基づいて、盾の腕、腰、弓の頭、足、槍の頭、足を優先して強化していきましょう。第一目標完了後は、神話装備を強化しましょう。神話装備はクラス20ごとに、配能によるステータスボーナスを獲得できます。これも部位とレベルによって獲得できるボーナスが異なります。バフ優先度に基づいて、盾の場合は防御力の配能を優先的に獲得していきましょう。次に弓の攻撃力、その次に槍の攻撃力ボーナスを獲得していくと良いです。神話装備は強化のコスパが落ちるため、攻撃、防御力での優先度はやや低めにしていますが、
強化すると殺傷力、HP も合わせてかなり強くなるため、根気強くコツコツ育成していきましょう。領主装備は、牽制する英雄に依存せず、素のバフを強化できるという点。攻撃、防御力を同時に強化できるという点がポイントです。バフ優先度に基づいて、盾、弓、槍の順で強化していきましょう。英雄進化は、星を上げるたびに攻撃、防御力を同時に強化できるという点がポイントです。また、最新の英雄ほどバフが高くなっていくため、新しい英雄を定期的に育成していくことも大切です。部隊に編成する英雄はマックスまで進化しましょう。育成がおすすめの英雄については、こちらの動画をチェックしてみてください。研究は、編成する英雄や装備に依存せず、素のバフを強化できるという点。研究項目が多様にあるため個性を出せる点がポイントです。研究では戦闘研究を進めましょう。バフ優先度に基づいて、研究を完了させていきましょう。一般加速は研究に使用するのがおすすめです。ペットは、専念をすることで、ランダムで少しずつ殺傷力、HP を強化することができます。専念石はダイヤ購入がおすすめです。また、レベルアップ、突破をすることで攻撃、防御力を強化することができます。レアリティの高いペットの方が上昇値が大きいため、高レアリティのペットから育成していきましょう。専念では、ゲージの色が変わり、専念結果のマイナス値が多くなった場合は、別のペットを専念するなど、バランスよく育成するのがおすすめです。暁の島で、殺傷力、HP が上がるのは現時点では東大装飾のみです。強化アイテムは、週1回のショップリセットや、SVS 準備フェーズのマイルストーン報酬、または課金で入手できます。また、レジェンド装飾品やエピック装飾品には攻撃、防御力が上がるものが存在します。バフ優先度に基づいて、対象の装飾品をレベルアップしましょう。レジェンド共通装飾品パッツは、課金装飾などの部隊攻撃力、または部隊防御力が上昇する装飾品に使用するのがおすすめです。毎日、生命の結晶の回収が溢れる前に行い、コツコツレベルアップしていきましょう。育成ポイントのまとめです。バフ優先度を意識して強化を行うこと、優先度にこだわりすぎないこと、リソースと相談して、強化しやすいものは積極的に取り組むこと、根気強くコツコツ育成すること、この3点を意識することで、効率の良い育成ができます。参考になれば嬉しいです。今回の動画は以上になります。ご視聴ありがとうございました。この動画を少しでもいいと思った方は、高評価とチャンネル登録をお願いします。不明点や解説してほしいことがあれば、どんどんコメントしてくださいね。相談なども受け付けてます。また次回の動画でお会いしましょう。